皆様いかがでございましたでしょうか。今日はみんなね少人数でちっちゃなサークルを作っていただきましたけれども、見てくださいませ。うちのセラピーパピーたちはもう本当にお昼寝モードに入る寸前です。途中はもうアレックスは今日はおばあちゃま、ダックスお飼いのおばあちゃまのところでほとんどおやつタイムの前まではお昼寝してました。おばあちゃまと一緒に気持ちよさそうにね。わーってください。アレックスは本当にセラピーパピーです。そしてね、ちっちゃいワンちゃんお好きなおばあちゃまずっとね、ジュリエットを今日は抱っこしていただいてね、ルルちゃんも久々に参加したんですけれども、セラピーパピーでお昼寝モードに入ってましたね。帰って店長まで帰るぞ。よく覚えてくださってね、こっちまでもおじいちゃま皆様に抱っこしていただいて、おやつもいっぱいねいただいて。ね、楽しいひとときをね過ごさ、皆様楽しいお時間でございましたか。どうもありがとう。ね、元気なおじいちゃまね、今日は2回目の参加でしたけれども、ワンちゃんにいっぱいねお話もしてくださって、これからじゃあ私たちはどこに帰るんでしたか。私たちはこれ信号の向こうまで。私たちはどこから来たんでしたっけ。私たちはどこから来たんでしたっけ。今言わなかった。あとちゃんだって私たちワンちゃんはどこに帰る。自分の家からね、中野の駅からなんだけど、どうって言っても近いんだよ。ワンちゃんはどこに帰りますか。ワンちゃんの家。ここは一番遠いの。遠いの。ワンちゃんはさっきどこに帰る。ここはね、3分でくるくるね。その信号とかね。私たちはこれから田園調布にね、おじいちゃまが昔お仕事したことがあるっておっしゃってたね。田園調布に帰ります。前ね、自由が丘の方にいたの。ああ、そうですか。自由が丘にもいたことあるんですよね。調布の前は自由が丘だよね。ね、皆様ね、11月も今日は何日でした。今日はそうピンポンですね。22日。ここは一番遠いね。ここまで行くね、2分ぐらい。皆さん信号の向こうだからね、ひろしさんのうちはね、信号の向こうで元気になってこうやって話していただくことがやはりドッグセラピーの効果だと思います。人間が一番贅沢だよ。こうやって元気に遠からしっこいしやし話していただくことがとってもね脳に刺激があっていいのでね、今日はもうまだちょっと今日は割と暖かめでしたね。でもまた今週からちょっとね徐々に寒くなってきます。そして巷ではインフルエンザとかノロウイルスって言ってお腹の風邪ね菌が強くてこうやって皆様のねたくさん今度いつ来るの？今度は来月12月。またどこかね、そうですね。1ヶ月に1回なので来月また大体こちらには月曜日なのでどこかの半ばね過ぎぐらいの月曜日ぐらいにもう一度今年最後のねイブの贈り物ドッグセラピーに伺いますからまたおじいちゃんもお会いしましょうね。来月もね。来月はもっと元気になるかいね。もっと元気になって。ちょっとね、歌手の感覚が分からなくなっちゃう。じゃあもっと元気になって。だからスリッパ履いてもね、脱ぐのが分かんないの。でもたくさんお話していただいて今日はこのメンバーの中で一番おじいちゃま元気大賞でした。ずっとお話していただいてどうか皆様ねノロウイルスといったお腹の風邪が流行ってますのでうがいと手をよーく洗ってね温かくして皆様どうかお体に気をつけてくださいませ。そしてまた来月元気なお姿でお会いしたいと思います。どうもお会いありがとうございました。今日はメンバーのアレックでした。ね、そしてこの私の
抱っこしておりますルル、ミルキーアナックスのチョコクリームのルル、久々のルルでした。そしてマリエでした。そしてこのローズでした。そしてイブのぐらいの仲良しのチワワのジュリエットと、今日は5人のメンバーでイブのね贈り物をお届けいたしました。本当に皆様今日はお招きいただきましてどうもありがとうございました。また来